皆さんこんにちは。今日はですね、こちら高知県の朝日駅というところにやってきています。今回はこちら朝日駅から JR に乗っていきたいと思うんですが、皆さん突然ですけれども連結ってどういうイメージがありますでしょうか。まあ、連結といったら例えば新幹線であれば小町とはやぶさが連結をして 盛岡で連結を外したりくっついたりして、まあ東京に向かったり秋田とかですね、青森に向かったりなんていうのがあるかと思うんですけれども、ここ高知ではですね、なんとちょっと一般的な連結の概念を覆す列車が動いている、一日ね数本用意をされているということみたいです。ということでね、今回はちょっと連結に焦点を当てて謎のね運用を行う高知県の列車をご紹介していきたいと思います。では今回もよろしくお願いします。はい、ということでね、こちら朝日駅の駅舎の方に入ってきました。こちらですね、なんか券売機がついているんですけれども、これね JR なんですけれども、なんかこうタッチ式じゃなくて、ちょっとなんかラーメンとかのね、こうなんか食券をね売ってるみたいな感じが不思議な感じがします。そしてこういった話でですね、本当に1日短いんですけれども、まあ5時間ぐらいだけどうやらねこちら窓口があるということみたいです。そしてこちらがですね時刻表です。朝日駅は高知駅からもう10分ぐらいということで比較的ね近い場所にあるんですけれども、だいたい1時間に1本から多くてもね3本ぐらいといった形になっていまして、まあ高知ではね路面電車走っているんですが、路面電車に比べるとかなりね本数が少ないということになっています。ただねこちら特急も止まるっていうことがあるので、意外とね大きい駅となっています。そしてこちらね無人駅なので、そのままホームに入れちゃいます。はい、ということでね、こちら朝日駅の中に入ってきたんですけれども、このね朝日駅、このようにね2つの線路が走っているんですが、ここのね土山線は1本単線なので、この駅でね行き違いができるようになっています。まあ、列車によってこれホームが違うので、そこはね間違えないようにしないと乗り遅れたりすることもあるかもしれません。そしてね、あちら先ほど時刻表を見てみたように、意外とねこの駅本数は多いんですけれども、この路線は非電化路線となっています。ですので、ね、ディーゼル車が運転をするということになっていまして、そして今回のね主役である列車が登場しました。17時20分朝日発の土佐山田行きの列車となっています。そしてこの列車なんとねディーゼルカーなんですけれども、3両編成というねめちゃめちゃ長い編成をつないでいます。でもね、すべての車両に運転台がついている車両ということで、なかなか面白いですよね。ではこちらの列車乗っていきたいと思います。はい、ということでね、こちら17時20分定刻でこちらの朝日駅の方を出発していきました。まずこちらね、最初の時点では JR 四国の普通列車が3両で運転をされている、これをね、ぜひ覚えておいてください。はい、そしてねこちら少しだけ前面展望を見ていただきたいんですが、こちら今ね土山線が走っているところどういうところか分かりますでしょうか。まあ、土山線といえば山の中を振り子の列車特急南風がくねくねと走るイメージがあるかと思うんですが、なんとね高知駅の付近では高架になっております。ということで、このようにね非電化単線のローカル線なんですけれども、これね高架を走るというちょっとね不思議な光景を見ることができます。ということで、まもなくねこちら高知駅に到着をするんですが、少し面白い車内放送がありましたので、そちらをお聞きください。はい、ということでね、今ねアナウンスが流れましたように列車をつなぎますということで、どうやら高知で連結を行うみたいです。この列車ね、ただでさえ3両編成とめちゃめちゃ長いわけなんですけれども、さらにここにね何両かわかんないんですが列車をつなげるみたいです。そして高知の手前ではこのようにね一見伏線のように見られるところがあるんですが、今ね1両列車が待機しているところでわかるかと思うんですけれども、この右側の路線っていうのは本線ではなくって引き上げ線のような形となっています。ということでね、このような形でクロスのポイントがある中、高知駅到着です。高知県の一番のターミナル高知駅です。こちらの駅っていうのは2面4線の駅となっております。ではね、早速ねこの高知駅での連結の作業っていうのを見ていきたいと思います。はい、ということでね、こちら高知駅到着をしまして、この発車表の方を見てみますと、普通の土佐山田駅だったんですが、なぜか快速一部通過土佐山田奈半利行きとなっています。この駅までは普通の土佐山田駅だったんですよね。なんか奈半利と快速、これ聞き覚えがないようなものが登場してきています。これは一体どういうことなんでしょうか。
はい、ということでね、こちらでね、ちょっとネタバレじゃないんですけれども、実は高知駅で連結をするっていうのは先ほどの放送でも流れてきたと思うんですが、確かに連結を行います。ただ後ろに連結をしてくっつける列車っていうのが、なんとね、快速の奈半利行きとなっています。この表記だと土佐山田行きも快速みたいな感じに見えるんですが、土佐山田行きはあくまで普通でこの先も運転をするということで、なんとね、普通と快速、なおかつ行き先も違う列車がここで連結を行います。これこそがね、今回のこの列車の連結のこの奥深さといいますか、カオスさというところなんですが、ここでですね、この高知駅自動放送が入っているので、少しね、そちらの方をお聞きください。アンパンマンの放送に促されて、列車の方がね、こちら先ほどやってきました旭駅の方からやってまいりました。そしてこの列車なんですけれども、やっぱりね、先ほど右手に止まっていた白い列車だったんですけれども、これちょっと見覚えがあんまりない列車なんですよね。もう左側に止まっていて、ここまでね、乗車をしてきた四国の列車とは明らかに雰囲気が異なっています。まあ、この説明はね、後ほどするということにしまして、まずね、こちらで連結作業を見てみましょう。まあ、中でですね、これ外からですね、旗を振ったりね、ライトを振るんじゃなくて、乗ってらっしゃる方が連結のね、合図をするという方式になっています。そしてね、こんな感じでぐおーっと近づいてきて、一気にね、こんな感じでガチャンと連結をして、意外とね、これ衝撃あるなというところなんですけれども、まあ、この列車については連結機の他にこうパイプとかはね、自分でつなぐタイプなので、こちらね、中の方でこのですね、連結のホロをつなげてみたり、下の方でね、パイプをつなげてみたりっていう作業がこちらの高知駅で行われます。そしてね、今左側の列車はまだね、後ろのライトついているんですけれども、作業員の方がね、上に上がってこられて、ライトがね、消えると連結完了ということになっております。そしてこの列車ですね、行き先も種別も異なるんですけれども、このようにね、車内の中行き来できるようになっているんですね。なんか間違えないように、車内はね、行き来できないのかなとかっていうね、設定になるのかなと思いきや、そんなことはなくてですね、車内でそれぞれの列車を相互に行き来できるようになっています。はい、ということでね、こちら今後ろ側に列車が連結をされたんですけれども、この列車、前の列車とはちょっと違うのが分かりますでしょうか。これ前の列車 JR と書いてあって、土佐山田と書いてあるんですが、後ろの列車はこれ帯がですね、なんかアンパンマンみたいなキャラクターになっていて、快速奈半利行きと書いてあります。で、こちら下のところを見てみると、後ろの車両9640と書いてありまして、さらにですね、こちら前のところに土佐黒潮と書いてあるんですよね。はい、そうなんです。こちらですね、連結をした車両っていうのは、なんと JR ではなく私鉄の車両ということでですね、私鉄土佐黒潮鉄道の快速奈半利行きを連結するというと、これ日本でもなかなか見ないのではないかなというシーンとなっています。私鉄と JR が連結をする、これがね、この高知駅のイベントとなっています。ではまたね、これの列車出発をしてしまうので、その方に乗っていきたいと思います。ここからはね、なんと4両編成です。はい、ではね、せっかくこちら4両編成になった列車、車内の方をちょっとね、比較しつつ見ていきたいと思います。この後ろの列車は9640という列車で、2002年の列車となっています。2ハンドル式なんですけれども、2つのね、マスコンはどちらもなんかハンドル型となっています。車内の方の案内表示っていうのは、次はどこどこが出るようなものとなっています。で、やっぱりこの一番の後ろの列車は土佐黒潮鉄道ということなので、御免から先奈半利までの運賃表とかも全部ね、私鉄仕様となっています。トイレがね、こちらついていて、その他ですね、こちらの車内の広告っていうのもしっかりとね、ついていて、まあ、こういったところっていうのはやっぱりなんかこう私鉄だなっていう感じがしますよね。そしてその他ですね、こちら釣り革とかあるんですが、釣り革にもね、広告募集中ということで、やっぱりこうなんか地元密着みたいな感じがします。そして車内なんですけれども、ロングシートとクロスシートなんですが、このね、優先席のなぜかね、このモケットっていうのはなんかちょっと JR 西日本みたいな感じがしますよね。そしてクロスシートなんですけれども、このようにね、赤色の座席が並んでいます。窓はね、大きめのものとなっています。さて、そしてね、続いてなんですけれども、この連結部分の方を見ていきたいと思います。このね、土
桜黒潮鉄道の列車はあくまで1両だけなので、ここから先っていうのは先ほどまで運転されてきた JR 四国の列車となっています。この真ん中のところにワンマンとかっていうものが書いてある、ワンマンとかの方向幕がねつけてあるっていうのが四国の車両の特徴となっています。こちらですね、四国の列車側からこちらね土佐黒潮鉄道を見たんですけれども、やっぱりこう雰囲気がね全然違いますよね。そしてこちらはですね、四国側の列車の車内なんですけれども、先ほどのね土佐黒潮鉄道と同じく車内に1箇所トイレがついています。でこちらの列車なんですけれども、ロングシートとボックスシートになっていまして、転換コースではありません。でそのねボックスシートっていうのも右へ左へということで、いろいろとね場所が分かれているので、車内のねこれ車窓に応じて座席を選べるっていうところに結構ポイントがあって、これはね面白いところです。そしてもう1点、このね四国の列車は2扉じゃなくてですね3扉になっていまして、土佐黒潮鉄道は2扉なんですけれどもね、扉のね数も違うというところが面白いですよね。そしてこのね四国の列車はさすがにねつり革の広告枠っていうのは販売をされていないということになっています。でこちらね列車の運転台なんですけれども、2ハンドルであることには変わりないんですが、こちらの車両のブレーキのところはなんかこうバーみたいな形になっているので、まあ、システムもねちょっと若干違うなというのがわかるかと思います。この他ですね、連結面はねこれほとんど変わらないんですけれども、ただね3両編成になっているんで、運転台がねやたらに多いっていうのはこちらね同じところなのかなと思われます。そしてねこの列車なんですけれども、線形って車両なんですが、なんとね平成4年の列車なので、2002年と平成4年ということでかなりね年代差があります。そしてこちら側の列車っていうのは運賃表ついているんですが、次はどこどこといったね表示については中間車では残念ながらね見ることができないっていうところに注意が必要です。さてそしてねこの列車は4両なんですけれども、車掌さんはなんとね1号車と2号車のところに乗られております。一番ね後ろに乗られていないというところが結構ポイントだったりします。まあ運賃のね収受とかっていうのは実は四国ではあるので、まあそういったね理由からかもしれないんですけれども、車掌さんはね2号車のところに乗っておられました。ちなみに列車なんですけれども、どちらもね均等ぐらいな感じで混んでいました。ちなみにねこちら窓の比較なんですが、 JR のね四国の車両はなんていうんですかね、これ一段加工窓ということで、窓をねこれ開けれるようなタイプという風になっていたわけなんですけれども、先ほどですね土佐黒潮鉄道の列車はこのように大きい窓で、窓はね開けることができないよっていうところでちょっとしたね違いがあります。こちら高知駅を出てからまだね20分も経っていない18分ほどなんですけれども、まもなく御免駅のアナウンスが流れてきました。そしてねせっかく高知で連結したんですけれども、切り離しを行うというアナウンスとなっています。ということでですね、種別行き先そしてね所属している会社が違う列車の連結っていうのはわずかね18分ほどしか見ることができなかったわけなんですけれども、ここ御免駅で列車がね切り離しをするということなので、このね連結の切り離しの様子っていうのもお届けしていきたいと思います。ということでね、こちら17時52分に御免駅到着です。こちらの列車ですね、車内のところで相互に行き来できたんですけれども、御免駅に到着をして前の列車から後ろの列車に行かれる方、そしてね前の後ろの列車から前に行かれる方ということで移動されている方もいらっしゃいました。こちらね御免駅到着後では早速ねこちらホロを外すよというところから作業がスタートしています。もうね前の列車のところの一番後ろのライトっていうのはこちらね点灯しているということになっております。そして一段落すると後ろからね四国の乗務員の方が降りてこられて、そしてね逆に後ろの方に土佐黒潮鉄道の乗務員の方がいらっしゃって、こっからのね乗務員交代的なことが行われています。そして上の作業が終わると今度は下の作業ということで、これらの列車をですね連結機だけでなくってホースがねつないでいたんですけれども、そちらをねこのように外してプシューというね空気とかが抜ける音っていうのが聞こえてくるわけなんですけれども、こういったねホース類っていうのをしまう作業が行われています。まあ、これらがね終わりますといよいよ連結が終了ということになるわけなんですけれども、連結機をね外す作業っていうのはそれぞれの列車の出発で最後完了するという形になります。
そして17時56分停車時間は4分で連結作業を終了しまして、前側に止まっていた3両の普通列車土佐山田駅が出発をしていきます。このようにね、車掌さんがドアを閉めていよいよ出発ということで、連結機も外れていきます。まあ、4分間のね連結作業っていうのはね、比較的まあ標準的なのかなというところではあるんですけれども、いよいよねこちら連結の方が外れていきます。はい、ということでね、こちらで解決作業が全て終了しまして、後ろのね列車だけが取り残されるということで、続いてね5面からの那覇行きの列車も出発をしていきます。そして後ろの列車は今ね、運転士さんが扉を閉められるということで、なんとね2マンで運転してきた列車がここでね1マンになります。快速という優等種別なんですが、普通は車掌さん付きで、快速はね1マンというのもちょっと面白いですよね。ちなみに出発時刻は17時57分ということで、先ほど前の列車が出発してからわずか1分での出発です。そしてこちらのね土佐黒潮鉄道の列車は、駅のね非常に中途半端な場所から今度はね車掌さんなしということでワンマンになって、こちらの御免駅を出発しました。この先は終点の那覇里まで快速運転をここからね行うということになっています。ということでね、世にも奇妙な連結と切り離しっていうのがこれでね全て終了しました。はい、ということでね、こちら御免駅の方に到着をしました。こちらがね駅名表なんですけれども、ここ御免はねなんかひらがなの方が強調されている、ちょっとね面白い駅となっています。っていうかなんか御免ってねこうなんか誤ってるみたいで不思議な感じがしますよね。そしてこちらの方にね来てみますと、こちら御免駅っていうなんかこうオブジェみたいなものがありまして、ごめん駅尾くんとかっていうねこうキャラクターがいます。っていうかね、本当でしたらこちら高知から出るんではなくって、こちらのごめんから、そう、土佐黒潮鉄道のごめん那覇里線っていうのが出ていますので、あちらにね0キロポストがあって、なんとねこちら0キロプラス0番乗り場というね、なかなか面白い組み合わせになっていますよね。あ、駅のね反対側にいますと、なんかこうごめんがね大量に書いてあるという、なかなかちょっとなんか衝撃的な、これ火なのかな、歌なのかな、なんかわかんないんですけれども、が置いてあるということになっています。はい、ということでね、こちら御免駅の方までやってきました。まあ、今回はね、こちら連結がね、なかなか複雑で面白いよっていうことで、最初はね、土佐山田の方に向かう列車に、後ろ側にですね、はい、ということでね、こちら御免駅の改札の外の方まで出てきました。今回はね、なかなか面白い連結ということで、最初に須崎の方からやってきたね、こちら JR の車両に、高知駅で後ろ側に、こちらね、こちらの車両は3扉なんですけれども、2扉かつね、会社が違う土佐黒潮鉄道の列車を連結をして、なんと4両編成になって、そこからですね、今度はこちらの御免駅で再び連結を外して、3と1になるというね、ちょっと衝撃的、なかなかね、こんな連結ってここら辺でしか見ることができないと思うんですけれども、なね、列車をお届けしました。この列車、一応ですね、時刻表を見ますと、高知の先、朝倉方面からやってきた車両で、なおかつ御免駅で切り離しと書いてある列車でしたら、多分ねこのような連結を見ることができると思うので、1日ね数本しかないんですけれども、皆さんもこちら高知に来られた際はこちらの列車に乗られてみてはいかがでしょうか。はい、ということでね、今回の動画はこちらで終了したいと思います。この動画が面白かったという方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。バイバイ。